ての陽のエネルギーをこう発散しながら僕に向かって、週末ヒロインももいろクローバー Z でやってもらった時に、俺にはいいわ、ももいろクローバー Z にお会いしたそうですが、その時のももクロの印象を教えてください。あのね、直接こう一緒に出たわけでもなかったんですけど、僕がこう一段落終わって、控え室みたいなところに行ったら、わざわざその控え室に、そのももいろクローバー Z も全員じゃなくて、全員じゃなかった、フルじゃなかったですよね、なんかね、あ、何色かのビリジアンとグリーンかなんかが来てたんですけども、おい、どっちがどっちか全然わかんねえなんて思いながら、まあその人たちが来てくれたんですけど、それがなんか、なんとかヒロインみたいなあるじゃない、なんか大脳皮質がネーバネバみたいな、なんか言うやつ、なんじゃ2人で揃えて言うやつやって首刈りの風習今年からやめました、桃色クローバー Z ですみたいな、何やなんかその週末ヒロイン、週末ヘロインの方、ヘロインの方じゃないのね、週末だけじゃ済まないよ、だってもうちょっと人間が壊れちゃうんだから、もうそれ1回だよって、1回だからなんていうのを言われてやったにもかかわらず、もう本当にそれからがんじがらめで、ダメ、絶対ダメね。でその週末ヒロイン、週末ヒロイン桃色クローバー Z みたいのを2人でポーズやってくれるんだけど、それがあのもう真正面からもうキラッキラの笑顔で、全ての陽のエネルギーをこう発散しながら僕に向かって、週末ヒロイン桃色クローバー Z ってやってもらった時に、俺にはいいわーって、わかるわかる、うん、俺 ごめんなさい、 なんて言えばいいのか、なんと言えば、俺にはちょっと味が濃い味が、若い子にそれ流行ってんのねっていう、いじられたっていう感じの、ごめん、俺は何をすればいいんだろうみたいな、のがちょっとだけと、あとはあの CD をいただいてありがとうございましたっていうのと、あと頑張ってくださいっていう頑張ってくださいっていう、そういう感じでしたね。バイバーイ、見てね、エクボがキュンキュンキュン。